リコ N チャンネル。皆さんこんにちは、リコです。小学校の時によくね、名札のところにボンドで作ったシールを貼り付けてたんですよね。筆箱にも貼ってましたね。クリアファイルの上にボンドを置いていきます。ちょっと立体的になるようにのせるといいですね。ハート作りました。はい。そして丸い形のやつですね。なんかね、丸いのたくさん作った記憶がありますね。立体的でね、なんか可愛いんですよね。乾いても触ったらプニプニしてね、なんか気持ちいいんですよね、これ。大きいトーン記号も作ります。こんな感じですね。はい。はい。丸をたくさん作って音符も作ってみます。はい、いろいろ作ってこんな感じになりました。たくさんできましたね。マーカーで色を塗っていきます。マニキュア使っても綺麗ですよ。ラメ入りのものをトッピングしていきます。そして乾かします。乾かすとこんな感じになりました。カラフルで綺麗ですね。スマホカバーのデコレーションに使うのもいいかもしれません。そういえばクリップをハート型にするのも流行りましたよね。今日は木工用ボンドでシール作りを楽しんでみました。以上、リコでした。